します。もうすぐね M1 グランプリがね決勝戦ありますけどね。まあそれ楽しみですね。まあ、M1 グランプリっていうのは、15年以内しかね今参加できないじゃないですか。あ、そういうね出場資格ですよ。ちょっと今日はですね、もうこの若手からもう15年以上のベテラン全漫才師の中で誰が一番面白い漫才師なのか、ちょっと私発表したいなと思います。M1 の審査員が、はい、ぶち上げたねそれ、ああまあでもねちょっと気になりますけども、はい、もう一組これ見つけましたんで、誰が一番面白い漫才師か、まずあの漫才といってもいろんな種類がありますね。いろんな種類ね、そうですね。時事ネタ漫才です、まずは。まあね、まあ、我々もやりますし、はい、1本目なんかそうでしたけどね。この時事ネタ漫才っていうのはすごく難しいんですよね、うん、この簡単にできるんですけども、うん、その人の切り口によってこうネタっていうのは変わってきてしまいますのでね、うん、だからこう料理で例えますと、うん、お寿司みたいなもんですね。お寿司、はい、まあ、そのなんか今日あったニュース、今日取れた魚を、なるほどね、新鮮なネタをいかにこの、まあ、包丁をね自分のこの角度で切って、これは握って出すか、ね、でこのサビとか、なんかこのねわさびの量とか下ネタの量とか毒舌の量とか、あ、そういうのに入ってくるわけだ。そういうのの加減がこれ意外に難しい、わさびみたいな感じでね、だから下手なやつがやるとちょっとこの美味しくなくなっちゃったりするわけですね、腕が大事なわけだしょ。これがもう抜群にうまいのが爆笑問題さんですよ。まあやっぱりそうです、時事ネタといえば爆笑問題さんですね。あ、天下一品ですよね。田中さんの握りでしょうね、あと太田さんのこの切り口でしょうね。これやっぱり素晴らしいなと思います。毒の量もちょうどいいですし、これはね納得ですよ。爆笑問題さんの漫才は素晴らしいです。あ、そういうことですね、はい、じゃあ日本一面白い漫才師は爆笑問題さんということね。違います。違うんだ。違いますね、はい、そんなはっきり言っていいもんだ、これは。あの漫才のそういう話かなと思ったんだけど、漫才の種類っていっぱいあります。システム漫才ですね。システム漫才、我々ナイツのヤホーで調べました。あ、こういうのもシステム漫才、あとオードリーのズレ漫才、ハライチのノリボケ漫才ですね。これはもう形が決まっている漫才なんですよ、で形が決まったらその中身を入れ替えれば何でもできるっていうこの漫才なんですけどね。そうですね。だからこれ料理で例えますと、また料理、カレーみたいなもんだと思うんですよ。カレー、カレーはカレーですけども、中身は野菜カレーだったり牛肉だったり鶏肉だったり豚肉だったり、いろんな味に変わるじゃないですか。分かるよその例えは。ただカレーはカレーですからね、まあ、去年あの M1 グランプリで、あ、このコンビのシステムは素晴らしいなと思うコンビが一組いましたね。まあ、その後も CM とかテレビで引っ張りだこあれもシステム漫才かでしたけど ね、 そうね。だからまあカレーもね、それぞれのおかんの味がもうちょっと違うじゃないですか。出ちゃってるけどねもう、やっぱりそのコンビは人を傷つけないので、だからカレーの中にこうミルクをこうちょっと入れて、あ、そんな隠し味的な感じで入れていきます、ね、甘口カレーにしたような感じじゃないかなと思いますけどもね。あ、納得ですよ。だからペコパなんですけど、ミルクボーイじゃねえのか。素晴らしいですね。ペコパなのね。人を傷つけないあのシステム。おかんって何だったのね。ペコパのシステムは僕は素晴らしいなと思いますね。匂わせがもう間違っちゃってる、はい、ペコパは素晴らしいです。ペコパがじゃあ日本一面白い漫才師だっていうの。違います。違うよね、はい、違うよね。もおかしいんだけど、はい、いやなんかその匂わせもおかしいし、ね、何なのそれね。漫才っていろんな種類があるんですよ。まだあんの。しゃべくり漫才ですね。しゃべくり漫才、はい、しゃべくり漫才っていうのはもう人間そのままの面白さで、まあまあこれが一番、ね、いけるわけですから、ね、料理で例えますとご飯みたいなもんですよ。ご飯、もう炊きたてのご飯が一番美味しいんですから、まあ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 ね、変な味入れなくてもね。だからやっぱ関西にいますね一組、もう本当に炊きたてのシャリ、もうな、銀色に銀色の輝くシャリ、シャリ、あのコンビのしゃべくり漫才はもう素晴らしいですね。ここまで言っちゃったらね、中川家なんですけど、何なんだこれお前。素晴らしいです。ミスリードいるそれね。中川さん匂わせ間違える。兄弟の呼吸もあるんでしょうけど、だから素晴らしいと思います。分かったよ。じゃあ日本一面白い漫才師は中川家ね。違います。やめろそれな、無駄にお前炎上するぞお前。いろんな種類があるんですよ漫才。いいだろうな。漫才コントですよやっぱり。あとは、あ、漫才コントもあるね。どうもってこう出てきましてね、この時はまだ素ですね。でコントに入って最後、ありがとうございましたってまたこの素ですよね、と素と素の間にコントという具材を挟み込む、ね、素というパンの中にコントという具材をサンドイッチする。もうそれでいいじゃん、はい、もうそれが日本一だよもう、ボリューム感の挟み撃ちみたいな。もうそのエンタのもうキャッチフレーズだわ、はい、でこのこれをギュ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 ってやるとカロリーゼロになっちゃう。もういいよ
それでいけよ。ちょっと何言ってか分かんない。もうそれでいけよ。はい。な、もう日本一なんだから。ノンスタイル。やめろっつんだよ。ノンスタイルですね。ノンスタイルなのかよな。じゃあノンスタイルが日本一面白い漫才師なの。そんなわけねえだろ。ないよね。そんなわけねえだろ。食い気味で言うよね。なんなのこれね。もうサンドイッチマンでいいだろさっきのだよお前。漫才の種類っていっぱいあるんですよ。まだ続くのかこれ。環境漫才ですね。もう一組しかいないだろお前な。思い浮かぶのが。学校。中学校みんな分かんないよ。高校に行って環境問題を教える。急にマニアックなジャンルになって漫才みんなやってないって。そうです。林家ライスカレー誰も言ってないからライスカレー子師匠がねずっとやってたやつでしょ、はい、もうライス師匠なくなってるしね。そん で、 で、ね、このライスカレー子師匠を、料理で例えると、スムージーみたいなもんだ。なんでだよな。ライスカレーつってんだろうかよお前な。なんでライスカレーがスムージーなんだよ。もうわけわかんないよ。環境問題っていうのは、やっぱりこのなんていうんですか、こうためになるし、で笑えるわけですよ。環境漫才っていうのはね。でこのスムージーっていうのも体にいいし、さらに美味しいわけじゃないですか。だからこれ林家ライスカレー子師匠の漫才はこれもう天下一品ですよ皆さん。おお、はい。じゃああれだな、うん、日本一面白い漫才師はライスカレー子師匠ってことだな。はい。そんなわけねえだろ。いい加減にしろ。どうもありがとうございました。